どうもジャクロでございます。最新おすすめ監督ということで、この動画はですね、今週私が気になる監督を紹介し、簡単にねスカッと解説をしていきたいなと思います。さあ、先週はですね、まあすごく激アツな監督が多かった週だったんですけれども、まあ今週もですね、新たに優秀な監督もたくさん登場しておりますので、まあその中から今回もですね5名選びまして、皆さんにね紹介していきたいなと思います。ということで早速監督の紹介いきましょう。はい、ということでまずはですね、今週一番の注目、フレデリックエスト監督でございます。まあこの監督はフォーメーションがね疑似 3CF、まあ、3ST にできて 2OMF おけるという監督でございます。アプリ版はねトップのところは ST 固定になるそうです。基本的にはね4123とね非常に近いんですけれども、サイドの ST と OMF 中盤の位置が非常に近いので、まあそこをうまく活かしたね人選をしていきたいなと思います。あとはまあリトリートセーフティで、まあディフェンシブの方がいいんですけれども、まあ安全な守備ができるということ、まあそしてポゼッションロングパスというね、まあ、比較的癖のある戦術タイプではございますが、まあ、距離は開きやすいんですけれども、ある程度ボールを受けに来てくれる動きをしてくれるので、まあ、そこもね活かしていきたいかなと思っております。ということで早速スカッドの方を見ていきましょう。でスカッドなんですけれども、まずはね大前提として疑似 3CF 3ST にできるというところのね利点を活かしていかないと、他の監督を使っても同じことになってしまいますので、まずここはですね、まあ、ラインブレーカーとか2列目の飛び出しを3トップには使っていきたいかなというところですね。で中央はですね2列目の飛び出しにしてるんですけれども、まあ、ラインブレーカーだとねやっぱり、まあ、ポゼッションロングパス戦術といっても、まあ、距離は伸びやすいので、 ST で2列目の飛び出しにすればですね、まあ、少しいい感じで落ちてきてくれるので、まあ、バランスは良くなるかなというところですね。で両サイドはですねラインブレーカーを置いてるんですけれども、まあ、トップのね選手を生かすことができる、まあ、スルーパス持ちのラインブレーカーである、デルピエロとコルランを置いております。あとはデニスローとかがいいかなと思っております。まあ、ここはね全部2列目の飛び出しにしても、まあ、面白いかなとは思いますけれども、決定力のことを考えると、まあ、こういった人選になってくるかなと思います。スルーパスとかね特に気にならない方は普通に、まあ、ルンメニゲとかムーバッペとか、まあ、決定力の高いラインブレーカーを使うことをお勧めいたします。で中盤ですね、中盤に関してもポゼッションリトリートということなので、まあ、推進力に関しては他の戦術タイプに比べて低いので、割と中盤に関しても、まあ、圧力がかけられる、まあ、推進力のあるメンバーにしております。まあ、1人はね2列目の飛び出しと無印の選手を置いておりますが、無印の選手にしても、まあ、基本的には推進力のある、まあ、攻撃系の選手がいいかなと思います。まあ、クルセフスキの代わりで言うと、まあ、ここにね、まあ、推進力はないんですけどナンバー10とかでも面白いかなっていうところと、あとはまあパサー、アイコニックベッカムですとか、プレーメーカーを無印で OMF で起用しても、すごく面白いんじゃないかなと思います。でザニオーロの位置は、まあ、ランパードですとかロブソン、ミリンコビッチ、サビッチ、まあ、この辺りに中盤ができる2列目の飛び出しがいいかなと思います。ある程度のね体も強くて守備にも貢献できる、まあ、攻撃系の選手がいいかなと思います。で DMF に関しては、まあ、しっかりねそこから圧力をかけられるように、まあ、ビエラを置いてるんですけれども、まあ、ここはボックス2ボックスの選手でもいいかなと思います。まあ、プレーメーカーにしたい人はプレーメーカーでも、ある程度まあ攻撃参加できる選手の方がいいかなと思います。でサイドバックはですね、まあ、今週好調なゾブニンとバリオスですね、まあ、守備力が十分にあってワンタッチパスを持っている選手を選んでおります。でセンターバックもね今週好調なのが、まあ、この2人になりますので、ビルドアップ2枚になってるんですけれども、まあ、そこまでね今作はビルドアップ使用感悪くないのでこの2人にしております。でキーパーはノイヤーがね好調なのでノイヤーにしております。まあ、こんな感じですかね。まあ、3トップと OMF いろいろねカスタマイズしながらですね、まあ、ゲットしたら調整していきたいかなと思います。ということで次の監督いきましょう。続きましてブレシン監督でございます。この監督もね 5-2-1-2、まあ、5バックの中でも特にね火力が高い監督になるんじゃないかなと思っております。まあ、戦術はねオフェンシブディフェンシブどちらも優秀なんですけれども、特にこのオフェンシブがですねカウンターロングパス中央攻めユート的というところが非常にね、まあ、希少性の高い、まあ、攻撃的な戦術タイプじゃないかなと思います。まあ、似てる監督はですねジャニオカント監督が、まあ、全体的に、まあ、距離感も含めて非常に近い形になっておりますので、さらにこの5バックということで、まあ、非常に守りを固くしつつですね、まあ、火力のある推進力のある攻撃ができるかなと思っております。ということでスカットの方を見ていきましょう。はい、ということでね、まあ、今週バルセロナのねアイコニックがたくさん来てるということで、まあ、アイコニックにはしてないんですけれども、まあ、レジェンドでね、まあ、固めてみました。まあ、これもね半分ちょっとお遊び感覚なんですけれども、まあ、非常にこれ相性がいいかなとも思っていて、まあ、基本的には4-3-1-2と同じような組み方でね全然いけるかなと思います。まあ、カウンターロングパス流動的なので、まあ、非常に推進力が高いかなと思います。まあ、トップはですね、まあ、クライファート、まあ、ポストプレイヤーなんですけれども、まあ、これもね 4-3-1-2 とかでは、まあ、定番の形ですよね。
ね。で、相方は推進力のある2列目の飛び出し、まあ、ここはねラインブレーカーでも全然ありかなと思っております。で、トップ下はですね、私はカウンターロングパスリトリートの時はナンバー10チャンスメーカー無印、まあ、この辺りを使っていくんですけれども、まあ、バルセロナ縛りでいくならばここはロナウジーニョですとか、まあ、メッシが、まあ、適任かなと思っております。バルセロナ縛りでなかったらここはですね、まあ、無印のラインブレーカーとか、まあ、ロナウドとか、まあ、この辺りでも非常に火力が発揮できるんじゃないかなと思います。この辺はね 4-3-1-2 と同じような組み方でいいかなと思います。で、ボランチの位置ですね、まあ、シャビとイニエスタにしてるんですけれども、まあ、ここもね、まあ、割と攻撃系の選手にしてるんですが、まあ、2列目の飛び出し1枚とプレーメーカー、まあ、5バックいるんでね、まあ、ここはまあ守備重視じゃなくてもいいのかなというところで、割と前線にしっかりつないでくれる足元がある選手を選んでおります。で、ディフェンス陣に関しては、まあ、そこまで変わりがないですね。サイドバックにプジョルを入れて全部アイコニックでいくんであればブーストがかかるかなという形でございます。で、あとはまあ調子のいいメンバーを選んでおります。で、一応アイコニックを入れた時のために控えはね白玉とか銅玉を入れておりますが、このメンバーであればもうちょっと入れ替えてもいいかなと思っております。ということで次の監督いきましょう。はい、続きまして狭く監督ですね。まあ、今週新しくね 3OMF の監督として登場したわけなんですけれども、まあ、この監督もともとね戦術がいいので、まあ、セーフティーではあるんですけれども、ディフェンシブであればねコンパクトネスも高いので守備も十分硬いんじゃないかなと思っております。まあ、コルテレアル監督とね非常に近い戦術でございますので、まあ、それを参考にしながらスカットを組んでおります。はい、ということでね、今まで 3OMF の監督のね、まあ、スカットをたくさん組んでいたので、まあ、基本的にはベースは変わりません。で、トップに関してはラインブレーカーですね。今週も好調な剣を使っております。 OMF の両サイドは2列目の飛び出し、まあ、中央はですねチャンスメーカーとかナンバー10を使ったりするんですけれども、この監督に関してはポゼッション型なので、まあ、無印の選手がちょうどいいバランスなのかなというところですね。まあ、トップ下クルセフスキーがね持ってる方は非常に使いやすいかなと思います。まあ、持ってなければですね、まあ、ワンタッチパスとかスルーパスを持ってる選手であれば使いやすいんじゃないかなと思います。で、ボランチの位置はですね、まあ、フォアチックということで1人アンカーと、まあ、攻撃的なボックスとボックスの選手を入れております。まあ、前線にねしっかりつなげる足元があれば十分かなと思います。あとはね基本的に他のスカットと今週は変わらないかなと思います。ということで次の監督いきましょう。続きましてフィリップ・モンタニエ監督でございます。まあ、4-3-1-2新搭載のね監督でございますけれども、まあ、この監督はオフェンシブもねポゼッション中央攻めですごくいいんですけれども、ディフェンシブがね希少価値の高いカウンターショートパスの監督でございます。まあ、距離感も悪くないですし、まあ、守備もねリトリートセーフティーでコンパクトネスが高いので、まあ、割と守りやすいんじゃないかなと思っております。ということでスカットの方を見ていきましょう。はい、ということで、まあ、基本的にカウンターショートパスで言うと2020の、まあ、組み方で基本的にはいいかなと思ってるんですけれども、まあ、今週をテーマにしてみるとですね、まあ、やっぱりラインブレーカーのケイン、そしてポストプレイヤーで、トップ下は2列目の飛び出しですね。まあ、今作ねカウンターロングパスが多くて、ロングパス戦術だとトップ下2列目の飛び出しってねそこまでね相性良くなかったりするんですけども、まあ、ショートパスであれば2列目の飛び出しの選手は非常に刺さるんじゃないかなと思っております。まあ、ここをねオフェンスセンスの高い無印でラインブレーカーの選手を起用する方もね非常に多いかなと思いますが、まあ、そちらでも全然構わないかなと思います。まあ、非常にねこの、まあ、アイコニッククライパート、まあ、すごく使用感いいので当てた方はねぜひ使っていただきたいかなと思います。で、中盤の位置は、まあ、私のね組み方なんですけれども、1人は2列目の飛び出しでハードプレスで、あとはね結構自由なんですけれども、今週クロースがね、まあ、A ということでプレーメーカーのクロスを使っております。あとは基本的には変わらないんですけども 4-3-1-2 の時は、まあ、守備的サイドバック1枚入れた方がいいかなと思います。ということで次の監督いきましょう。最後ですね、ヨシップ・ルデコビッチ監督でございます。まあ少し変則的なフォーメーションなんですけれども、まあ守備の枚数はねウイレアプリ1じゃないかなと思っております。はい、オフェンシブディフェンシブはディフェンシブの方がいいかなと思っておりまして、まあ攻撃はねちょっとやりにくそうなんですけれども、守備はね非常に固くできますので、まあボールを取ってしっかりカウンターが刺さるようなね、まあ、スカットを組んでいきたいかなと思っております。はい、ということでねスカットなんですけれども、まあトップはね僕ストライカーのルカクにしてるんですけれども、ここねラインブレーカーとかにするとねさすがにもうフラゲーとかになってきちゃうので、まあつなげていくのであれば、まあ、ボックスストライカーの方が、まあ、距離感的にはちょうどいいかなというところですね。まあしっかり抜け出すこともできて、まあ距離のバランスも取れるボックスストライカーが一番いいのかなとは思っております。で、中盤ですね、まあいかにねこのルカクにつなげるかというところが大事になってきますし、まあ守備の枚数は非常に多いので、まあ中盤は基本的に攻撃系の選手で固めております。まあサイドはねアンスファティ、まあスピードがあって、まあドリブルもできて、まあスルーパスも出せるので、まあここはねすごく適任かなと思っております。もう一人はですね、まあ黒沢を入れた方がいいのかなとは思いますけどね、ここも
もねしっかりスルーパスを持っていて、まあ、サイドに張れるフリーになれる選手がいることによって、まあ、ルカクにね1本でパスを通せるかなと思っております。で中央はね、まあ、2列目の飛び出しとボックスとボックスの選手で、縦にね推進力のある選手で、ワントップの選手との距離をねなるべく近づけてサポートができるようにしております。まあ、サイドハーフをね横に張ったりするので、まあ、そこのフォローもしつつ、まあ、中央につなげていくというところで、まあ、このプレスタイルが相性がいいんじゃないかなと思います。でボランチの位置もアンカーにしてしまうとね、まあ、攻撃がつなげにくくなってしまいますので、まあ、プレーメーカーあたりがちょうどいいバランスじゃないかなと思います。でサイドバックキーパーに関しては変わらないかなというところですね。まあ、ルカクの代わりで言うとやっぱりファンバステンとかになってくるんじゃないかなというところかな。まあ、2列目の飛び出しとかデコイランの選手とかもね結構面白いかなとは思っております。はい、ということで今回は5名の監督を紹介してきましたけれども、まあ、今週もね面白い監督非常にたくさんいますし、まあ、特に4312の監督がね、たくさん登場しておりますので、まあ、スパーク監督とか今週変わってしまいましたけれども、まあ、代用できるようなね、監督多数登場しておりますので、まあ、4312に関しては誰かしらねいい監督はゲットできるんじゃないかなと思っております。監督の一覧チェックしつつですね優秀な監督取っていただきたいかなと思います。ということで次回もウイレアプリ2021で会いましょう。さよなら。